サッカー J2 リーグの愛媛 FC は U18 所属の三原修馬選手を2020シーズンからトップチームへ昇格させることを決定し、9月24日三原選手が記者会見を行いました。愛媛 FC 下部組織からの昇格は2年連続で通算6人目。三原選手は松山市出身で、身長172センチ、体重66キロ。定人サッカースクールを経て、現在は愛媛 FC U18 に所属しています。今シーズンは U18 日本代表に初めて選出され、国際大会も経験し、今月6日には J リーグの試合に出場できる2種登録選手にもなっていました。自分のストロングはさっき言った通り運動量であったり体重の強さっていうところなんですけど、そういうところを生かして、得点力っていうところも自分の武器だと思っているので、得点に関わるプレーっていうのを目指してチームに貢献していいなと思ってます。トップチーム昇格できたことはすごく嬉しく思いますし、開幕戦スタメンというのが、今の目標であるんですね。運動量と、体重の強さというところはストロングなので、でもそれを、今のままではまだ J では通用しないと思っているので、それはもっと向上させないといけないと思ってますし、ビルドアップの部分が、自分の課題なので、そういうところは、日々の練習から積み上げていっ て、さらに向上させる必要があるのかなと思います。運動量や当たり負けしない体の強さ、そしてディフェンダーながら得点力もあるところがストロングポイントの三原選手。今後の成長、活躍が期待されます。